韓国と北朝鮮が成立したことで、朝鮮半島には2つの国家が並び立つことになり、どちらも自分たちこそが朝鮮半島の正当な政府であると主張するようになってしまいました。しかも韓国のイ・スンマンと北朝鮮のキム・イルソンはどちらも統一を諦めておらず、イ・スンマンは北進統一を、キム・イルソンは国土完成を主張し続け、双方ともに相手を武力で崩壊させる、あるいは屈服させる考えを公言していました。ところが韓国と北朝鮮という新しい国家が成立すると、アメリカとソ連はそれぞれ朝鮮半島から主力部隊を撤退させていきました。当時の韓国と北朝鮮には自国の軍事力だけで相手を屈服させるだけの力はありません。よって両国はそれぞれアメリカとソ連から承認と援助を得て半島の統一を目指すようになったのです。まずアメリカは韓国に大規模な軍事援助を与えれば北へ攻め込む可能性があると危惧して戦車や飛行機などの重装備を韓国には与えませんでした。一方ソ連は撤退にあたって大量の軍需物資や装備を北朝鮮に譲渡しました。しかしスターリンはアメリカとの戦争を恐れており、アメリカが朝鮮半島に介入する可能性がある。よって南への攻撃は承認できないとしてキム・イルソンに対して南進の許可を与えませんでした。その後も北朝鮮はソ連から武器や戦車、飛行機や弾薬などを購入し、軍備の強化を進めていくことになります。アメリカとソ連の軍が主力部隊を撤退させたことで、南北両軍は38度線で直接向かい合うようになり、国境付近では紛争が頻繁に発生するようになりました。これらの小規模な衝突は、米や食料の略奪を目的とした越境や耕地の奪い合いが中心でしたが、北朝鮮軍にとっては韓国軍の戦力を探る目的もあったとされています。こうした衝突を通じて北朝鮮側は、我々の装備は韓国軍よりも優れている、そして訓練の練度も高いと判断するようになったのです。その一方で中国では国共内戦が終結し、中華人民共和国が成立します。当然この出来事は北朝鮮の指導者たちに強い刺激を与え、中国共産党が蒋介石を追い払った、我々もイ・スンマンを追い払おうという朝鮮半島の統一をめぐる意識がさらに高まっていきました。しかしこの時点でもスターリンはキム・イルソンに対して南進の許可を与えていませんでした。ところがその状況を大きく変える3つの重要な出来事が続けて起こります。それが原爆実験の成功、アチソン演説、そして中ソ友好同盟相互援助条約です。これら3つの出来事が転換点となり、ソ連は次第に北朝鮮の南進を認める方向へと傾いていきます。ではその内容を順番に見ていきましょう。まず1つ目がソ連による原爆実験の成功です。ソ連はスパイを駆使してアメリカの情報を入手しながら原爆の開発を進め、ついに初の核実験に成功しました。これによってそれまで続いていたアメリカの核独占は崩れ、ソ連のスターリンはアメリカに対抗できるという自信をつけたのです。一方、アメリカ側では国防関係者や科学者たちの間でアメリカとソ連の間の軍事力バランスをめぐる不安が広がります。この結果、より強力な兵器である水素爆弾を開発すべきかどうかをめぐり、政府内外で議論が始まりました。熱核兵器とも呼ばれる水素爆弾は原爆よりもはるかに強い破壊力を持つ新型兵器です。最終的にトルーマン大統領はその開発を進める決断を下しました。次に2つ目がアチソン演説です。この頃にアメリカのアチソン国務長官がアジア政策に関する演説を実施。この演説ではアリューシャン列島から日本、沖縄を経てフィリピンへとつながる列島線こそがアメリカの安全保障によって死活的に重要であるという考えが示されたのです。しかし問題だったのが、この防衛ラインの説明の中に韓国と台湾は含まれていないことでした。よってソ連は北朝鮮が南進してもアメリカは介入しないのではないかという考えを持つようになったのです。最後に3つ目が中ソ友好同盟相互援助条約です。中国とソ連の間で締結されたこの条約では、日本及び何らかの形で日本国と連合する国、つまりアメリカの侵略防止を謳っており、そのような侵略に対して相互に援助することが定められていました。こうした世界情勢を受けてソ連は、
東側陣営の力は強まっているという考えを持つようになったのです。これら3つの重要な出来事を受けてスターリンは、北朝鮮が南進してもアメリカは介入しないのではないかと判断するようになりました。そしてソ連は国連安全保障理事会において中華人民共和国を支援するようになります。常任理事国であった中華民国を排除し、代わりに中華人民共和国を代表として認めるように主張し始めたのです。しかし、この提案はアメリカからの反対を招き、受け入れられることはありませんでした。よってソ連は安全保障理事会の活動をボイコット、さらにキム・イルソンに対して中国の了承を得ることを条件に韓国への攻撃を認め、北朝鮮への援助を決定しました。ここに至り、キム・イルソンはついにソ連の承認を得ることに成功したのです。残る条件は中国の毛沢東の了承を得ることでした。よってキム・イルソンは北京へと向かい、毛沢東と会談します。この頃の毛沢東は台湾への軍事行動を優先したいと考えていましたが、最終的には北朝鮮の南進計画に同意し、支援する姿勢を示します。こうしてソ連と中国からの承認を得た北朝鮮は、南への侵攻に向けて本格的な準備を開始します。北朝鮮はソ連の軍事顧問団に南進計画の策定を依頼し、計画はソ連軍の主導で作成され、その後北朝鮮軍によって翻訳されました。この計画では、まず第一段階として韓国軍の防御線を突破し、その主力を撃滅することが目標とされました。具体的には、できるだけ早くソウルを占領し、スウォン、ウォンジュ、サムチョクのラインまで進出させます。この段階が成功すれば、韓国国内の反政府勢力が暴動を起こし、韓国は内部から崩壊するだろうと予想していたのです。そして続く第2段階では、攻撃をさらに進め、韓国軍の予備隊を粉砕します。進出目標は、クンサン、テグ、ボハンのラインでした。そして第3段階として残った韓国軍の勢力を一掃し、朝鮮半島全土を統一するという内容だったのです。この計画の最大のポイントは、ソウルを占領するまでに韓国軍主力を壊滅させるという第1段階の成功が全ての鍵を握っていたことです。こうした構想のもと、北朝鮮軍は機動演習を名目として38度線付近に部隊を展開していきました。一方その頃、韓国では第2回総選挙が行われていました。この選挙ではイ・スンマンが率いる与党が大敗し、政権の基盤は大きく揺らぐことになります。当時の韓国では国会が大統領を選ぶ間接選挙制を採用していたので、国会で与党が劣勢になるということは、次の大統領選挙でイ・スンマンが選ばれない可能性が高まったということです。イ・スンマンとしては何か対策を打たなければならない状況でした。このような状況を受けてイ・スンマンは、大統領選挙を国会による間接選挙から国民による直接選挙へと変えたいと考えるようになっていきます。このように韓国の情勢が不安定になっているところ、北朝鮮軍が機動演習を発令したため、韓国軍は一時非常警戒を出していました。しかし約2週間後にはこの警戒が解除され、多くの部隊で外出や休暇が認められるようになっていたのです。当時韓国側では、まさか北朝鮮軍が攻めてくることはないだろうという雰囲気が強く、気が緩んでいる状態でした。しかしそのような状況の中で、1950年6月25日、ついに北朝鮮軍が北緯38度線を越えて韓国に侵攻を開始しました。朝鮮戦争が勃発したのです。